ゴールキーパー西川、ディフェンスライン右からペレイラ、上エビス、デルラン、そして右のサイドハーフに藤本、左には高畑、ダブルボランチは野竹と羽田で、ワントップツーシャドウ、宇都本頂点に町田、野村と予想しています。ゴールキーパーは畑野、ディフェンスライン右から増山、バウド、串引、米田、ダブルボランチ桑崎と海洋セザール、第2列右に笠柳、真ん中クレイソン、そして左に宮城と予想しています。ワントップはエジガルジュニオ、こちらも試合の中で見ていこうと思います。立ち位置です。キーパーからボールを隠して高畑に蹴りました。巻いて落としてくるようなボール、ボールが少し落ちきりませんでしたね。エジガルジュニオ狙っていった、ああいった一瞬の隙を見逃しません、エジガルジュニオ長崎。この嗅覚っていうんですかね、マサさん、エジガルジュニオの、まあ、まあ当然もうボールが来たらストライカーですからね、ああいうところはシュートに行くと思いますけど、はい、攻守においてそこら辺はできてたと思いますけど、やはりこうチャンスを決めきれなかったっていうところはね、はい、勝ち点3を失ったところだとは思いますね。さあここから藤本が入れてきました、キーパー肌のよく触りましたね。肌の触ってコーナーキックです。ちょっと早いクロス気味だったんですけど、まあ、キーパーの位置見てシュートに変えたんですかね、足首変えてね、いい狙いだと思いますね。宮城中央ですね、宮城中で受ける、アートドックは町田です。ここはあーカードが出そうですが、宮城2枚目のイエローカードです。ここで宮城が退場となります。前半のまだ25分に差し掛かろうという時間帯、まあこれがあるんですよね。まあ自分でもやってしまったっていう多分ところを思ったでしょうね。長崎は左のワイドの宮城天、前半の25分で退場となります。今日イエローカード2枚です。ああいうところで少しこう人数の少なさが、ね、出てしまいますよね、はい、さあ藤本仕掛けていくか、外回って高畑受けて中央、ここから羽田が打っていった、サイドネットですか、巻いたんでね、今のチョイスは悪くないと思いますね。どうしてもやはり浮きますからね、長崎の方はスライドが遅れるとこうやって打たれますからね、ボール1個分ぐらいですかね。競り合います、バウド、ここには増山です。さあ羽田から野竹、縦に入れる藤本、前を向く藤本、藤本シュートだー、藤本決まった、先制したのは大分トリニータ、前半39分、藤本和樹3点目。この野竹の縦パスからですね、藤本、細かいステップから2人くらいの間をクッとねかわして、うまかったですね、左足で相手が足を出す前にね、ニアをニアの上ですね。入れていって近いところ、カイオセザールがいます。エジガルジュニオのところ、最後シュート右足放っていきました。ここは西川のナイスセーブです。最後は串引きのシュートでしたが、この前半よりだいぶ安定してきている感じありますね。さあ左取った、藤本からクロス入れていった、ここには上恵比寿、入れ直す、上恵比寿から浮き玉、宇都本へ、このボールを町田が打っていった、ナイスキーパー。今日は旗の当たってますよね、今のシーンです。まあ、クリアがちょうどね町田の前に来ましたからね、コントロールシュートですね、右手一本でしたけど、非常にこういい判断処理でしたね。さらにその岡野に近づくような形で串引き、だいぶ岡野が立ち位置を指示しています。ニアを速いボールで抜いても巻いて抜いても面白そうですけどね。ふわっと浮かせたボール、最後バウド決まった、カイオセザール、オフサイドはない、
最後はカイオセザールが決めていきました。同点に追いついた長崎です。セットプレーから同点に追いついていきました。1人少ない長崎。これは長崎にとってはね、力が出るボールですね。からデルラン、その弓場今交代投入されました。シゲが追いかけていきます。追い越していったシゲです。ここからシュート放っていきました。最後は佐藤常成です。ここは機能しないですよね。さあ長崎、徳田収める。そして絡んでくる桑崎、桑崎から逆、ここには岡野がいます。ここで試合終了のホイッスルです。大分と長崎、九州ダービー。大分が前半に先制、後半に長崎がセットプレーから追いついて同点、1対1、勝ち点1を分け合います。